まったく、なんで僕がこんなことを。や、セシル。もう何してるんだ？見ればわかるだろう。歴史の先生に言われて資料を運ぶところだ。明日の授業は歴史か。歴史なんて学んだところで実践では何の役にも立たないのにね。実践といえば今日の剣術の授業、オスカー様お強かったな。やはり卒業されたらこの絵軍に入られるのかな。けどオスカー様はどうして卒業されないんだろう。成績も優秀、実技だってお強いのに。何でも父上に反発しているという噂だけど、もしかしたら紹介を継がされるかもしれないんだろう。無理もないって。そういえばあいつ確かアシュリー・ノリスとか言ったっけ。今日も見かけたけど生意気だよな。あの首席で入学したとかいう1年か。オスカー様だけでなくあのアリエルにも盾ついたりして、なかなか怖いもの知らずだよな。お前クラスメートなんだろ？でも話したこともないしな。あいついつも一人で勉強してるから。へえ、意外と真面目なんだな。ノリス。資料。歴史の先生に運んでくれと頼まれたんだろう。それは僕が先生に貸してほしいと頼んだんだ。だから僕が教室まで持っていく。でも。いいから。やあアシュリー。オスカー様、ごきげんよう。ごきげんよう。みんな廊下に立ち止まって何をしているんだい？別に教室に持っていく本を預かっただけです。そうねえ君たち、この後時間はある？ええ、特に用事はありませんけど。ここでこうして出会ったのも何かの縁だ。この機会にみんなでお茶でもどうかな。オスカー様とお茶を？縁も何も学校の中ですれ違っただけじゃない。お前たち、お兄様が声をかけてくださるなんて光栄なことだぞ。まさか断る気か？そんな断るだなんて。アシュリー、君もどうだい？いえ、明日の授業の予習があるので遠慮します。なんだと？失礼します。まったく、なんて生意気なやつだ。振られてしまったね。オスカーのお茶の誘いを断った？ええ、そんなに驚くことかしら。そりゃあこの学校にはオスカーとお近づきになりたいという生徒がほとんどだと思うし。というかアシュリー。何？君の目的はオスカーに近づいて借金の証文を手に入れることだったよね。ええ。君がオスカーに近づきたいのなら、そのお茶会には参加した方が良かったんじゃないかな。そうだったわね。アシュリー君。仕方がないでしょ。あの男があまりに鬱陶しいからちょっと目的を忘れていたってだけ。僕が言うことじゃないかもしれないけど、それは忘れていいことじゃないような。それにしても鬱陶しいってひどいな。君はオスカーのことをそんなに嫌いかい？嫌いよ。父親の後を継ぎたくないからっていつまでも卒業せず学校にいるだなんて、そんなの卑怯だわ。それは。それにあの男がそばにいるとなんだか調子が狂うのよ。
るで何もかも見透かしているかのような顔をしてムカつくわ。アシュリー君。ごめんなさい、大丈夫？ごめんなさい、前を見ていなくて。怪我はない？僕は大丈夫だけど、おい、アシュリー、生徒会長いるんだろ？アリエル？ハーベイ、貴様そこで何をしているんだ？いや、なんでもないんだよ。やあアシュリー、ハーヴェイも失礼するよ。オスカーまでこんな時間に一体何の用だ？大したことではないんだけど、夜なら君たちも時間が空いているかと思って。お前たちはお兄様の食後の話し相手に選ばれたんだ。感謝しろ。昼間は忙しそうだったから、夜ならゆっくり話せるんじゃないかと思ったんだけど。でもそうだね、取り込み中みたいだし、また今度にするよ。行こう、アリエル。でもお兄様。いいんだ。はい。何しに来たんだあいつ。そうだね。あれ、アリエルだ。こっちに向かってくる。おい、そこのお前。お前確かアシュリーと同じクラスだったな。そうですけど、彼が何か。いいか、今日は何としてでもあのアシュリー・ノリスを放課後のお茶会に連れてこい。あいつをですか？けどあんなやつオスカー様のお茶会にはふさわしくないんじゃ。そんなことは分かっている。だがお兄様の希望なんだ。いいか、分かったな。はい。何か？ごめん、勉強の邪魔をするつもりはなくて、そうか。昨日はありがとう。この本運んでくれただろう？うん。君、僕のこと覚えてたんだ。クラスメートの顔くらい覚えてる。でも君、クラスの誰とも話さないだろ？だから。別にわざとじゃない。何を話したらいいのかわからないだけだ。それで何か用？さ、オスカー様が今からお茶会を開かれるそうなんだ。そのお茶会に僕やみんなも招待していただいて。そう、よかったじゃないか。それで君もぜひにって。君にとってもきっといい機会だと思うんだ。僕にとって何が？だってクラスのみんなと何を話したらいいかわからないって言ったろ。オスカー様はおしゃべりがとても上手なんだ。学年が違う僕たちともいろいろな話をしてくださって。だから君にも参考になるんじゃないかなって。
嫌なら行かないけど。そんなことないよ。行こお兄様、そろそろ始めてもいいでしょうか。いや、今日はあと一人招待しているんだ。ああ、来た来た。オスカー。やあ、ハーベイ。生徒会長、何の用だ。何の用って、それはこっちが聞きたいよ。何。まあまあ、アリエル。ハーベイも座りたまえ。じゃあお兄様、もう一人って。彼も今日は珍しく生徒会の仕事がないんだ。だから僕たちのお茶会にも参加できる。そうだったね、ハーベイ。裏で手を回しておいてよく言うな、君は。さあ、お茶会を始めようか。今頃生徒会長たちはオスカー様とお茶会か。いいなあ。いいじゃないか。明日は僕たちも呼んでいただけるんだし。そうだな。それにしてもとんでもない仕事の量だな。これ本当に会長がいつも一人でこなしてるのか。生徒会長って実はすごいのかもしれないな。ところでオスカー、聞きたいことがあるんですけど。なんだい、アシュリわざわざ人をよこしてまで今日のお茶会に呼んだのには何か理由があるんですか？ー。別に何も。そうなんですか？すみません。だってみんなと楽しくお茶をするのに理由なんか必要ないじゃないか。そうだろ、ハーベイ。まあそんなことだろうとは思ったけど。まだ疑っているね、アシュリー。でも本当だよ。君もたまにはこうして息抜きしないと。勉強ばかりでは疲れるだろ。あなたは息抜きばかりしているように見えますけど。アシュリー君。貴様、お兄様を愚弄する気か。違いない。本当にそれだけ？強いて言えばそうだね。一つ大事なことを伝え忘れていたかもしれない。大事なこと？そう、大事なこと。僕は君とおしゃべりがしたいんだ、アシュリー。やっぱりムカつく。胸に手を当て勝利を誓え、全ては祖国のために。高貴な眼差しで群衆をいざなう。誰も寄せつけない無敵のプリンセス。僕
で重なる正義はきっとそれぞれにある心に誓った目的地を目指そう願いを叶えるために Love for you あなたに届けたいメロディー世界は思いより広くて美しい Love for you 真っ赤なバラを咲かそう君だけが僕の全て手に入れるさ絶対に I wish you happiness パラドル君はどうも危なっかしくて見ていられないな君みたいに僕を困らせる子は初めてだ君のことを少し勘違いしていたみたいだ僕と結婚してください